じゃじゃーん。今ね、うちから10分のところに来てるんですけど、見て、うちから10分なのにこんなに砂漠。何これ、私こんなとこに住んでるの。見て見てこの景色。しかもね、さっきね、なんか料金所があって、この先はもうナショナル公園、国立公園だからお金払ってくださいって言われちゃった。ちょっとそこまで行こうと思ったのに。でも1週間有効だからまた来ようと思います。すごい、どこに行くんだろう。なんかね、大きなレイクがあるんだって、湖があるって聞いて来てるんだけど、あ、ちなみに私一人です。友達いないんで一人です。さてさて、どこに行くのかな。見て、何もない。これ生きて帰れるのかな。ありゃ、見て、面白い。ちょっと、どこに行くんだろう、わかんない。ありゃ見て、ここうちから10分のとこだよ。こんな場所、見て、何にもないよ。しかも、私だけ、一人だけです。なんだこれ、面白い。何にもない、マジで何にもない。これラスベガスだよ。すごい、そこにね、レイクがありますね。見えますか。何しよう、わかんない。とりあえずちょっとプラッとしてみます。なんかさっき看板があって、6月から9月までハイキングしちゃダメよって書いてありました。なぜなら、暑さで死んじゃうからって書いてありました。危ない。でも今日はね、結構曇りで雨とかも降ってて涼しいので、まあ大丈夫だと思います。じゃあもうちょっと見て次行きます。いや、はや、なんかいいですね。ここほら見て、バーベキューとかもできる、ピクニックとかできるのかな。この場所にいるんですけども、まあカップルだとね、ここでお弁当作ってきたんだ、こうやって食べるってなんかピクニックしてね、イチャイチャしてね、なんですけども、私は一人でインスタグラムをアップしてます。見て、何にもないよ。これさ、遭難したらやばいよね。すごーい。どこに行くのかな。これやばいな、私さ、好奇心が旺盛すぎてさ、こういうとこ来たらワクワクして、もうちょっとどうしよう、楽しみで仕方ねえよ。あ、なんだあれ、なんか、すげえ、見て、ほら、なんかちょっとしたモニュメントバリーみたいな、なんであれ、面白い。これはいいね。あ、なんだこれは、ちょっと見えるところがあるみたい、ちょっと止まってみます。よいしょ、ここがビューポイントらしいですけども、何が見えるんだろう。おほほほほほ、すごい、ほら、なんかプチプチモニュメントバリーみたいな。わお、これ落っこちたら死んじゃうね。タイヤが落ちてるけど、誰か落っこっちゃったのかな。見て、すごいね。え、あそこに人がいるよ。なんで、なんであんなとこにどうやって人が登ったんだろう。ダメでしょ、あそこ行っちゃ。すごいな。わーお。ちなみに私ほら、駐車場にあんな大人止めしちゃった。怒られちゃうかな。面白い。あ、あそこの端っこまで行ってみよう。
いいな、この子。よいしょ。岩もいいですね、なんかね。で、こっちの景色もすごい。これうちから10分ちょっとですよ。私どんなとこに住んでんだろう。よいしょ。わあ、これ怖いね。恐ろしい恐ろしい。おー、なんだこれは。面白いな。すごーい。レイクがあって、いいですね。なんかさ、こっちの人は結構ボートを持ってて、なんかボートウォッシュ、カーウォッシュみたいな感じでボートウォッシュとか言ってさっき見たんですけど、多分こういうレイクにね来てボートで楽しむのかな、わかんない。あとはコロラドリバーがね、コロラドの、なんだ、コロラド川があるので、それかな？お、地図地図。どこだこれは。どこかわかんない。なんか一人だと、寂しい。まあ、こっちの景色もいいですね。なんか大昔にえぐられた感じのね。うわあ、見て見て、この360度何もビルディングがないっていう、すごくない？ちょっとそっちまで。あれ、ちょっと待って、こっちまで行ってみるか。向こう岸にいっぱい車が止まってるけど、あれ、つまずいちゃったよ今。あったあった。あ、すごい。わーお。あ、ここ行けるよ。でも怖いからやめとこ。すごいな。自然の音しかしないよ。当たり前か。今なんかサンセットビューポイントってとこに来ました。見て、向こうの先まで何もない。面白いな。すごい、なんか面白い島みたいな感じ。なんだろうな、あれ。そこまで行けるのかな、人がいるけど。面白い。あ、向こう見てください、あれ。かっこいい。よいしょ。ちょっとこっち行ってみよう。またつまずいちゃったよ。すごいな。なんかやっぱ、Google マップの上で見るのと実際来るのとじゃ違いますね。あれが多分ピラミッドアイランドじゃなかったかな。面白い。
またつまずくとこだったよ。もう危ない危ない。面白い島になってる、湖の中の。楽しいな楽しいな楽しいな。わあ、すごい、なんか太陽の光が当たって綺麗。見て、絶壁絶壁、落ちたら死んじゃうよね、こんなとこ。わあ、いい景色ですな。さてさて、なんかフーバーダムまで来ちゃったダムダム、おー面白い。なんかさっき標識があって、カモシカ注意みたいなのがありましたよ。そんなに出てきちゃうのっていう。おお、恐ろしい道だ。でこのくねくね道だね。恐ろしい恐ろしい。わあ、赤いな。赤いロック、レッドロックですよ、赤いロック。おお、恐ろしいよ、このカーブが怖いよ。後ろの車からの圧力がすごくて恐ろしいよ。湖が一望できるとこに来ました。近い。みんなジェットスキーとかしてる。でさて、どこに行っちゃうんだろう。わかんなくなってきちゃったよ。どっかに行くのかな。岩がおしゃれ。おお、すごい、サンセットが見えるよ今ね。夜の7時半、でもこんなに明るい。本当は一人でハイクしちゃダメって書いてあったけど、あそこにもほら人がいるから大丈夫かなと思ってハイクしてみたんだ。だけ行ってきます。わあ、見て、すごい夕日で綺麗になってる山が。でもお腹空いてきちゃった。どうしようかな。
もう少し行ったら帰ろうと思います。岩がすごいかっこいい。見て、サンセット、山の向こうが神々しくなってます。湖も見えるし、多分もう少しだと思うんだけど、暗くなる前に帰らないと。見て、かっこいいね。すごい、岩を切り開いてある。さっきね、おじさんがいたので、おじさん、今からトンネルまで行ったら遠いかなって、暗くなる前に戻ってこれるかなって言ったら、すぐそこだから大丈夫だと思うよって、夜でもここはそんなに危なくないからって言ってたので、ちょっとおじさんの言葉を信じて少しだけ行ってみようと思います。なんかトンネルがね、5つもあるんだって。そのうちの1つだけ行ってみようと思います。すごい、岩の崩れ方が半端ない、かっこいい。どこだろう、まだかな。怖くなってきた。あった、トンネル見える。おお、すげえ、かっこいい。かっこいい。トンネルに来たよ。うわ、生暖かい。コウモリがいっぱいいますね。すごい鳴き声がする。あ、臭い。ちょっと臭かった、トンネル。おお、すごい眺め。なんか5つもトンネルがあるみたいだけど、もう疲れたから帰ります。ここの、あ、心もかっこいい。見えますか。じゃあまた今度はお友達を連れて来たいと思います。暗くなってきちゃった。今帰りです。ちょっとね、今後のために体力をつけようと思って、最近ハイキングに出かけたり、ウォーキングに出かけたりしてます。やっぱちょっと足腰を鍛えないとね。なんかラスベガスに引っ越して、まあいろいろ大変だったのもあって、体重が一気に5キロ減っちゃってね。で、私は筋肉が結構ついてるので、なんかこのままね、こう脂肪がなくなったんだと思うんですよね、多分。ずっとドラムばっかり叩いたり、こう引っ越しでね運んだりとかしてたんで、だから脂肪が減ったのかなと思って、今がチャンスなので、ちょっとまた筋肉をつけてね、引き締めないとと思って歩いてます。今ね、わー、
今もう夜の8時なのにまだこんなに明るい。でもきっとすぐに暗くなるから早く帰ろうっと。ではでは、私のアドベンチャーおしまい。またねー。